ーメーションは。はい、喋って。はい、大丈夫です。ちょっと待ってください。故障が起きてます。じゃあ次行きます。はい、ミッキーこと角野美月です。
歳になります、長岡鈴香です。はい、私たちはお掃除ユニット名古屋クリアーズです。よろしくお願いします。はい、クリアーズのゆうちゃん、改めておめでとうございます。やったー。いくつ、いくつ？15、15歳。やっと15歳だよ。かわいいね、まだクルミンはまだ授業だけど、あずかたりするまだ15歳になってないけどさ、うん、どう心境は？え、15歳でね、時間ない、うん、まだまだなってないな。12歳くらい。あ、そうなんだ。12歳くらい。12歳だ。小学校6年生。今は12歳だ。今は12歳。そっかそっか、はい、じゃあね、気持ち改めましてね、次の曲、いろいろハプニングあったけど、はい、また切り替えていこう。切り替えていきましょう。それでは次の曲、はい、みんなが元気になれるような曲です。それでは聴いてください。走れ。Thank you.
ね。頑張ったね。頑張ったね。まだまだあるよ、全然。まだまだあるよね。ちょっと話そうと思ってたんだけどさ、めっちゃさ、煙で撮ったやん。煙の匂いさ、プリンの匂いしやん。知らんわ。そう。ね、でもさ、ほら、出てきてさ、え、キャラメルの匂いがする。そう、キャラメルの匂い、ディズニーランドいるみたいな。みんなさ、これからさ、煙出てきたらさ、キャラメルやと思って帰ってきて。ディズニーランド出んなよ。ごめん。ディズニーランド。You've got me.
がボンと当たってクリーンヒットしたクリーンヒットしちゃって申し訳ないと思ってるんですけど、はい、それでは、はい、告知を、はい、名古屋クリアーズから告知があります。はい、明日もね、あ、そうだ、はい、明日ごめんごめん、明日もクラウサルでライブがあります。イエーイ、イエーイ。はい、そして土曜日と日曜日は大阪遠征に行ってきます。そして日曜日はなんと私たち名古屋クリアーズと他のアイドルさんも含めて USJ に行けることになっております。あ、みんながねイエーイ、イエーイ、ユニバーサルスタジオジャパンね、 UFJ じゃないよ、銀行じゃないよ。はい、で楽しみ、楽しみだね。で、ジェットコースターおはる嫌いなんだけどさ、意外ダメダメ、ウィニアハの痩せる、あの一番でかいやつ怖いもんだ、後ろに全体伸ばせる、お化け屋敷のが好きだし、お化け屋敷なんかないないよね、ユニバでお化け屋敷は富士急行こうよ、誰か一人で行って実はおはるの誕生日です。イエーイ、めっちゃ喜んでいいよ、めっちゃ喜んでいいよ。ちょっとさ、スイカの近いんやって、そう、すごいね、雨降りそうだね。今日台風飛んでたから大丈夫、台風飛んでたから今日でもさっきさ、外でさ、二人で練習しようって外出たらさ、出た瞬間ポツポツってバレた、バレた、絶対これおはるちゃん、おはるのせいじゃんって思ったもん。ちょっとねねでペロ、はいはい、詳しくは、はい、詳しくはブログ、ツイッターに載ってますので、ぜひチェックしてください。お願いします。お願いします。はい、そして名古屋クリアーズファーストシングルがほうき星という、ね、タイトルで6月26日で発売されます。イエーイ、知ってる方も多いと思いますけどね。イベントが6月30日にタワーレコード近鉄パステ店にて行われます。わーい、わーい、わーい、無料なので皆さんぜひ足をお運びください。はい、はい、お願いします。お願いします。はい、はい、何何ごめん、ちょっとテンパってる、ごめんなさい。大丈夫、大丈夫、頑張る。次の曲が名古屋クリアーズ最後の曲です。新曲です。よし、みんな整列。はい、あはい、それでは最後の曲聴いてみたいと思います。それでは聴いてください。ほうき星、ここ
と思います。はい、みんなゴミの